さあ続いてのトークテーマこちらです。俺の直してほしいところ、俺の直してほしいところ、はい、はい、自分選手会長となるので少しでもしっかり皆さんの意見を聞きたいなと思ってました。じゃあまず菅野さんどうですか。直してほしいところないっすよね。いやもう何から話そうかなっていうくらいいっぱいあって、なんだろうな。いやでも沖縄っぽくない、あの時間は守るし、まあ、沖縄っぽくないって言うとちょっと沖縄の人に怒られちゃうかもしれないけど、まあでも、はい、ないですね。ほらないですね。続いて岡本選手何かありますか。あ、スルーした。すごいぶった切るスタイルの MC ですね。直してほしいところですか。言われてた。ナイス。ナイス。戸郷選手は。じゃ僕もないです。このままがいいですね。はい。ちょっと待ってください。今、スローの年があったな。ピンチの時に、アウト来た時に、次のバッターどうするっていう話をするんですけど、丸投げでどうしたらいいですか、どうしたらいいですか、聞くのはやめてほしいなと思います。大島選手、だってバッテリーって基本キャッチャーがリードするんですよね。作戦とかある程度考えたら、はい、そうですね、状況を考えたら、はい、でも自分は頭にある先輩なので、実績もある投手なので、自分が逆に聞くこともあります。聞くっていうよりも、どうしたらいいですか、丸投げ で丸投げっていうのはそういう感じですけど、実績のある選手、そこは自分から聞くときもあります。はい、前向きな意見ってことですね。そうです、それしかないです。岸田選手どうですか。正直あんまり特にないですけど、大城選手の今シーズン、大城選手に代わって途中から試合に出ることが、数回、まあ、何回かあったんですけど、大城選手が座ってた場所に代わった時、僕も座るんですけど、そこに飲み残しの、ペットボトル5ミリ多々ありまして、試合中にもかかわらず、僕が捨ててたんで、しっかりその際は捨ててから買う、そこぐらいですね、直してほしい。はい、はい、しっかり直します。そこ生活指導ですよね。そうです、そこです、はい。続いて、丸さん、何かありますか。そうですね、特に夏の時期とか多いんですけど、まあ、僕、ロッカールームの自分のロッカーにちっちゃい扇風機置いてあるんですよ。で、まあ、やっぱりロッカーというのはちょっと暑いんで、サービターとか、自分でも、外んでると、そこに会長がいらっしゃって、ちょっといいっすか、ほんまにちょっといいっすか。で、マッサージ一丁で僕の横でもいいってこう、風を浴びてるんですよ。あれめちゃくちゃむさ苦しいんで、やめてもらいたい。なんなら買ってもらいたいですよね。それは事実です。事実、はい、それも事実です。もう事実、はい、すみません。じゃあ来年はご自身で、はい、マイ扇風機、はい、はい、買って、はい、どっか住みして、はい、はい、じゃあ直してほしいところはまずはピッチの時にあんまりしない、はい、で、自分が交代する時はペットボトルを片付ける、扇風機を自分で持って一番助けるです。はい、はい、以上になります。ありがとうございます。すごく淡白な、ありがとうございます。じゃあ